西村ゆきえの曲。本当だクラシック、正村さんのね。綺麗な花、桜咲く。これ構図で車の音楽をかけながらこれ編集なし。一人じゃできへんわな。うちの、だけん俺は運転してうちのやつがカメラでこう撮って。あ、奥様が撮った、長いんだよこの距離が。